ああ、どうもどうもどうも。マスコミュールでございます。そうなんですよ。私、今、土いじりにはまっていまして。ええ、もちろん、私も育てていますよ。PSD ファイル。ということで、こちら本日のチャートとなっております。まずは構図のお話、それからこの船のことについて少しお話しさせていただきます。そして次回予告ということで、この3つでいきたいと思います。それではまず構図についてのお話をしたいと思います。 Go。 先ほど、収穫してきた PSD ファイルを開いてみましょう。はい、こういうことになっているんですけれども、まず最近よくインスタ映えとか言うじゃないですか。あの言葉は私あんまり好んではいないんですけれども、ただそのインスタ映えのような、要はちゃんとビジュアルとして構成されているもの、あるいはもう構図が整っていてしっかりと美意識があるビジュアル、そういうものがまあインスタ映えと呼ばれるものだと思うんですけれども、じゃあまず多分皆さん何か写真を撮ったりだとか絵をちょろっと描いたりとかすると思うんですね。でその中でどうやったら素人感がなくなるかっていうのを少々お話ししたいです。なので超超初心者講座になります。知っている人からしたら、なんでそれ知ってるよみたいな感じになっちゃうので、そういう方は飛ばしていただくか、のんびり見ていただくか、あそうお前そういう風な感じで人に伝え。じゃあまず最初、日の丸構図、なんか日本国旗みたいな形してるんですけども、これはですね、言うなればすごく平面的にものを捉えて、こう意識を被写体に向ける、そして安定感を出したい時に使う構図です。というのもなんか CD ジャケットとかでも、あとは PV とかでも多く使われるような方法ですけれども、後ろの背景がさっぱり何もない状態で見せたいものを一つだけポンと置いた時に有効になってくる、安定感が出てくる構図となっております。そして次ですね、次はこれ何も思いつかなかったらとりあえずこれでやっとけみたいなぐらい、超ド定番ド王道の構図になります。こちら3分割法、画面をこう3等分していって、そのうちの交点4個のところに描きたいもの、あるいは撮りたい対象物を置いてくるという手法になります。これはもうとりあえず構図って言ったらこれみたいなものです。だから私のオープニングとか場面カット見てみても大体これでやってます。後ろに背景があって立体物としてこう捉えるときは、物をど真ん中ど正面に置くよりもこうやってずらして置いてる方が安定して見えるっていう、多分カメラとかなんかのアプリケーションで写真を撮ろうと思ったときにグリッドが引いてあって、なんだよこの邪魔なグリッドはみたいな感じにするかもしれないんですけれども、それがこの画面分割のガイドラインになってたりします。では次、三角構図ですね。三角構図、三角構図は遠近感とか、あとはダイナミックさを表現するときに使ったりしますね。下が安定して上が突飛出て見えるんで、結構煽りの角度とかで物を撮ったりするときとか、あとはやっぱそれこそ富士山ドーンみたいなずっしりしたものとか置くのだったら結構使われるような気がしますね。次、水平分割。水平分割はですね、水で反射している逆さ富士だとか、あとは水たまりに上の空が反射して映り込んでて真ん中に誰かが立っているみたいな構図とか結構使われたりしますかね。次、垂直分割、いわゆるシンメトリーですね。さっきの水平分割も上下のシンメトリーで、垂直分割は左右のシンメトリーになります。だから建物を撮るときだとか、人工物を置いたときに構えられる構図の一個だと、ポスターとか壁紙だとかそういうのとかでも結構こういうのは使われますね。次、対角線構図。いやこれもね、なかなかいい感じの構図なんですよ。リズム感が出たり、あとこういろんなバランスを作ることができまして、
シンメトリーではないけれどもバランスをこう整えて見せることができる構図の1個ですね。はい、以上、紹介した6つの構図、とりあえず最初の2つがうまく使い分けられれば脱素人でございます。意識して、日常の中で使ってみると意外と、あ、俺写真うめえかもなって感じになってくるかもしれませんね。よくセンスがいいとかいう話があるんですけれども、センスのいい悪いって結局そのことに関して自分の今までの経験とか知識の中から一番いい答えを導き出してこれるかどうかの話なだけなので、あのセンスがいい人って結局それに関しての経験や知識が豊富っていうことなんですよね。つまり元から持ってる先天的な感覚とかではなくて、誰しも練習すれば身につくものがセンスでございます。なので皆さんも絵描いたり、あとは写真撮ったりするときにちょっとこの構図について意識してみると自分の絵がちょっとは変わるかもしれませんね。ということで、まあ第2回目ということなので、ちょっとこの船についてもお話ししたいなと思うので、皆さん外に来てください。